サンリオタイムネット過去編の続きやっていきましょう。前回は格上のね、このカルガン銀馬レベル9をゲットしたことによってプアワをもう難なく撃破し、空の上に連れてきてもらったってところまででしたね。コクマロちゃん戦闘で、あ、回復場所もちゃんとありました。ダメだ、高い、やっぱり来るんじゃなかった。みんなあれかな、プアワを撃破してここに来たんですかね。スキルパックを装備している間は特技が使えるんだよ、知ってたかい。あれだ、技マシンだね。そしてここで、あ、ここもキティちゃんが回復してくれると。うわー、それでは前回プアワからもらったモンスターもね連れてきましょう。時の柱のモンスターを見る。何タイプ？あ、風タイプ。なるほどね。飛行タイプっぽい感じ確かにしてましたもんね。バサラを、あ、嬉しいと尻尾代わりに耳をバサバサと振って甘えてくる。この画面にならないとポケモンの、ポケモンじゃない、モンスターの説明読めないんだ。一旦預けないといけないんだね。で、時の柱に戻す。まあ、ここはやっぱマウチックかな。マウチックを戻して、で、パーティーにバサラを加えましょう。風タイプ。パーティーに加えた。一旦メンバーを全員時の柱に入れて、図鑑読もうか。うん、光属性、カルガン、銀馬。石は敵を欺くためで、ダイヤの方が実は本体。そっか、これ。体、石なんだ。で、ダイヤがハマってるんだ。で、光タイプ。鳩は何だったのか。星ハッパーのキッコロ。動くたびにカサカサ音がする。風が吹くと飛ばされてしまう。じゃあやっぱり葉っぱな、でも爆発の方の葉っぱなんだよね、これね。多分ね。炎タイプだもんね。ドロッピの失恋ちゃん。周りの水を吸い取り、だんだん大きくなって強くなるらしい。これ進化の予兆だね。ドロッピ強いから、ちょ進化しても強くなりそうで楽しみだな。で、土属性が3体もいますが、まず、運賃坊や、この子御三家ですから、地面にさりげなく落ちていて、敵を油断させ襲いかかる。意外と卑劣な方法で戦うんだね。僕はうんちですよ、うんちですよってふりしてバーって襲いかかるんだね。マウチックのゴリム中、小さな体を生かしていつもちょろちょろと素早く動く。モグモールのラーニャ、暗いところでは物がよく見え、明るいところではあまり見えない。なるほど。その設定はバトルでは生かされるかどうかわからないけど。じゃあパーティーを元に戻したので先に進んでいきましょう。そういえばなんか A ボタン連打とかしてなかったな。こういう道端にアイテムとか落ちてるかもしれないのにね。あ、やっと来たじゃん、道具屋さん。あ、え？うわー、待って、バトル？ゴロ。こらこら、ここに。これサンリオのキャラクターだよね。上がってきちゃダメなんだぞ。うーそー！道具屋寄らせてよ。マジか。あ、バサラ対決。やらバサ。バサラを一応先頭にしたけど、レベルが相手6なんで、もう交代しよう。もうこれは。レベル差があると多分ってか絶対勝てないと思うんで、もうここはもう信頼と実績の銀馬ちゃんでいきましょう。ヒッパタック、いや、よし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 。てかまた戦うことになるとは。バサラとシャイニング。オッケー、いいよ。このシャイニングっていうのはマシン戦隊キラメイジャーの追加戦士のあのセリフの真似ですね。オッケー。シャイニング。いいよ。あ、そっかそっか。飛行タイプには光タイプが効果抜群。ゴロかわいいな。あ、プワトン。イクップワ。さっきのプワワではないと。プワワじゃなくて、こいつも多分飛行タイプじゃない。じゃあ、シャイニング効果抜群なのでは。え？あ、だよね。よしよしよし。いいね。エアカッター。ポケモンより先取りしてない？今ね、ポケモンにもエアカッターって技ありますけど、多分この当時なかったと思うんで、あったかな？多分ないよね。いいね。一方的じゃん。飛行タイプの技は光タイプに効果いまいちで、で、光は一方的に有利と。へぇー。あ、ドロッピ。ドロッピ。そうだね。まあ、レベル6か。一応削るだけ削って、チェンジしてちょレベルも上げよう。
OK、ここでチェンジしよう。うん、バッサンラのレベル上げてもいいけど、まあ、ウンチンボンヤのレベル上げようか。やっぱね、銀歯ちゃんばっかに任せるより、やっぱウンチンボンヤも頼りがいがあるよってところを見せていきたいので、レベルを、うんうん、大丈夫大丈夫。打たれ強いって素晴らしいな。打たれ強くて少しでもダメージ与えられるんだったらいいもんね。いつかは勝てるから、よしよし。あと1匹、次は有太郎、頑張るぞなるほどね。なんかもうちょっと名前なかったのかね。有太郎可愛いけど、見た目はとても。タイプなんだろうな、土タイプかな。この子も外れる、パンチ効かない、レベル6だもんね。ああ全然勝てるわ。見事に決まった、見事に決まったは急所か。もう未だにちょっとまだ把握できておりませんが、パンチ、じゃあお互い等倍だね。パンチはでも無属性かもね、技的に。石投げは土属性だろうけど。よーし、勝てました。じゃあどの子もらおう。多分もらえますよね。よし、どうしよっかな。バサラはね、まあ、持ってるから、プワトンかアリタロウになるんですけど、アリタロウにするか。ちょっとプワトンと迷うけど、ちょレベル低いけどね、アリタロウの方が。うん、プワトンはバサラとタイプかぶりしてるから多分、うん、やられちゃったよ。クソ、これあんたにやるよ。ありがとう。あ、デジカメ部品、これなんだっけ、ゲットカードの上位互換ですよね。でも部品1だから、雲をしまって天気を良くするのが僕の仕事なんだ。なるほどなるほど。あの部品をいくつか集めるとデジカメできるのかも。あ、キティちゃんがカラーだ。なんで？なんで道具屋さんのキティちゃんは色違うの？なんでゲットカード1枚200ビットもすんの？所持金381、今まで1回もビット使ってないのに。甘い蜜、起きろ動け。これだから睡眠から回復だよね、多分。眠り状態から回復。動けは何だろう、麻痺とかかな。麻痺とかひるみから回復。倒れるなは多分元気のかけらかな。笑うな、笑いっていう状態異常があるのかもね。落ち着け、混乱回復かな。冷静になれ、どっちだ。落ち着けも冷静になれもなんか似たような言葉だと思うんだけど。スキルライト、いや全然意味が分かりません。まあ一回買わなくて。回復アイテムないの？これか、甘い蜜が回復アイテムかな。じゃあ買っとこうかね。1個しか買えないけど多分回復アイテムですよね、だと信じるよ。モグモールのラーニャを預けて、アリタロウをパーティーに入れました。やっぱり土タイプでしたね。そしてこれ主人がね、ゴロになってるんだよ。サンリオのキャラクターからもらったポケモンっていうのは、そのサンリオのキャラクターの名前がそのまま主人になってるということで、もしかしたらミドルネームつけられないかもしれませんね。お、あ、新しいプラトン、うわいいじゃんこの子、かわいい。なんだろう、あのヤッターマンとかに出てきそうだね。ヤルバサ、勝てるかな。一応バサラを先頭にねしてレベル上げようかなって思ったんだけど、しかも、え、待って、飛行タイプじゃないのか。また土タイプ、もしかしてこの子土タイプなのか。空飛んでるじゃん、飛行タイプじゃないの。捕まえよう。うわ、あと2枚しかないゲットカード高いのにゲットカード、無駄遣い結構したからな。そうか、まあゲットできるよね。あ、よしよし、オッケー。プラトンね、あ、パラトンだ。プラトンじゃない。パラトン。パラシュートの豚でパラトンだ。もうこれはだから、トンズラーでいいでしょ。まあ、本当はあの、豚もおだて焼きに登る？ぷわーみたいなキャラの名前つけてもよかったかもしれないけど。よーし。初めて捕まえたモンスターの、
タイプを見る楽しさやっぱあるよね。あ、土じゃない、あ、風属性だ。風属性だけど土属性の技を使えるんだね、おそらく。パラトン、トンズラー、風タイプ、風に乗ってどこまでも飛んでいける気楽でのんきな豚さんもメンバーに加えましょう。せっかくバサラパーティーに入れたばっかりだけど、バサラを戻してパラトンのトンズラーをパーティーに加えよう。よーし、ちょっとパラトン、あ、プワトンも普通に出てくるじゃん。なんだ、よかったね、交換でもらわなくて。やるんだブー。じゃあ飛行タイプ対決で、あ、でもダメか、土タイプの技は相手にあんま効かないんだ。そうだね、平気なヨーダだからカルガンでいきましょうか。いや、ほんとこのカルガンゲットしといてよかったな。安定感が違うもんね。光タイプは一方的に飛行タイプに強いから、もう素晴らしい活躍ですよ。よし、じゃあ行きましょう。パーティーもちょっと変わったところで、あ、これ戦いになるな。ですよね。ピカ、あなた見かけない顔だな。そっか、ゴロ、ピカ、ドンだったっけ、3人組ですよね。怪しいぞ。うわー、でも可愛い相手が。よーし、戦おう。あ、また出てきましたよ、バサラが。で、もうこっちレベル2しかないんで、星葉っぱ交代して、もうカルガンさんで、もうカルガン先輩って呼ばなくちゃいけないかも。銀馬先輩、銀馬先輩って呼ぶか、これから。ちょ、銀馬先輩頑張ってください、お願いします。いや、強い。飛行タイプに圧倒的強さを見せつけていく銀馬先輩。銀馬先輩って、実際にニックネームで銀馬先輩って呼ばれたらちょっと嫌だね。銀馬が特徴的ってのを言われてるわけだもんね。よし、星ハッパーには、レベル負けてるけどドロッピーをぶつけましょう。多分いけるんじゃないかな。いくっぴ。うん、いけるいける。炎タイプには、水タイプが一方的に強い。相手の攻撃がいまいちで、こっちの攻撃が抜群。よし、いけるね。タイプ相性大事だ。レベル差はものともしてない。オッケー、しかも当てる。偉い。これレベル上がるでしょう。そして、次が、あー、で、ドロッピ対決ね。そっかそっか。雨粒ってことなのかな。ここは、じゃあ、うんちん坊や、コクマロちゃん。なんか、コクマロちゃん、意外とこんなにさ、なんていうの、キャラ立ってるっていうか、もう、他を寄せ付けない個性があると思うんですけど、コクマロちゃん。でも、やっぱり他のキャラクターも魅力的だから、意外とコクマロ無双にはなってないね。ちょっと思ったんだよね、このゲーム始めるにあたって、もう、コクマロちゃんのキャラが強すぎて、どんなモンスターを仲間にしても、もう、コクマロちゃんしか、もう、印象に残らない、そんな感じになるんじゃないかと思ってたんだけど、いや、全然そんなことない。みんなキャラ立ってるわ。ちょっと、進化した姿とか見たいな、絶対あると思うんで、そういうのが。よし、倒せました、と。強いね、コクマロちゃんね。あ、まだか。まだ2匹もいるわ、相手。あ、プワトン。プワトンは交代しよっか。また、カルガン先輩に。ポケモンと違って、なんだっけ。相手が繰り出す前に、何のポケモンにしますかみたいなのがないから。そこだけ注意だね。ただ、回避できるかもしれないからな、攻撃を。シャイニーング、うん。もう余裕でしょう。あんまりカットしたくないけど、なんか同じモンスターとの戦いはカットするかもな、このトレーナー戦でも。いや、でもトレーナー戦はカットしたくないよね、できればね。ちょ、どういう風に動画編集してるか分かりませんが。で、パラトンもレベル8か、強いね。あ、外す。これは大丈夫でしょう。まあ、当番よしよしよし。うん、オッケー。もう一発ぐらい耐えるかもね。よし、これちょっとチェンジしたいな。
なんかレベル上げたい子に、パラトン同士でぶつけてみてもいいかもね。パラトン同士で戦ってみよう。多分相手の攻撃こっちにいまいちで、こっちの攻撃も相手にいまいちだと思うんですよね。よしよし、だから耐えるから、まあ、こっちの攻撃もあんまり効かないかもしれないけど、あと残り少ないし、なんとか倒せないか。あーでも外す、やっぱレベル差があるとこれがありますね。回避される。オッケーオッケー、当てて、よし、いいよ。オッケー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 、これだいぶ経験値もらえるのでは。いいよ。パルトン、トンズラは経験値24でレベル5、銀歯はレベル上げなし、ドロッピはレベル5、あ、レベル6、いいよ。で、キッコロの星ハッパーがレベル3、4、5、どんどん上がってった。うんちんぼえは上がらない。で、モンスターもらえる。あれ、プワトン捕まえてないわ。あ、プワトン捕まえてないね。プワトンもらおう。よーし。プワトンもらって。負けちゃった。いいこと教えてやるよ。南にある町には、いろんな人がいるんだ。行ってみな。え、僕、南から上がってきたんだけど。そうじゃなくて。デジカメの部品は3つで1つのものになるんだ。機械のことに詳しい人に頼めば組み立ててもらえると思うよ。そっか、欲しいな。ゲットカードと甘い蜜1個ずつ買っときましょうか。ゲットカード1個と、うん、甘い蜜1つ買って、リストを見るで、プワトン、風に乗ってふわふわといつも楽しそうに動いているちびくも。大きくなるんだろうね、きっとね。ちょっと洞窟入ってみましょうか。まあ、洞窟かわかんないけど。ああ、洞窟じゃないや。雲が水平線のところまで見えるんだ。すごい景色だよ。ああ、いいね。そういうの見てみたいな。整然と本が並んでいる。あ、でも飛行機乗れば別に見えることか。なんか、あ、こういうことあるんだ。ちゃんとじゃあ漁らなくちゃね。ここはエンカウントしないんだね。さすがに部屋の中ではエンカウントしない。よかったよかった。よし、じゃあ進んでいこう。どこに、あ、また戦いになりそう。一旦入ろうか。多分ダンジョンじゃないね。よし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 。あ、宝箱もあるじゃん。雲の上だから雨が降らないのよ。なるほど。スキルパック初めて手に入れましたよ。26。おそらく技マシンみたいなものだと思いますが、使う。ああ、これさっきもらったやつね。装備アイテム欄にある。装備アイテムスキルパック26。誰に装備させますか？うんちん坊やの国丸かな、やっぱり。装備ってことは外せるのかな？ちょっと待って、一応セーブしましょうか。一応セーブして、技マシンはね、一回使ったらそれで終わりだったもんね。うんちん坊やに。でも装備だから、ファイヤーが使えるようになった？炎の技だよね？ファイヤーっていうぐらいだから。ファイヤー覚えてますね。うんちん坊や。で、これを多分 ABCD の中に入れなくちゃいけないから、特技か。特技、うんちん坊やでファイヤーを、あ、で、ここにセットすると、覚えるんだ。面白い。多分、自分のタイプと同じタイプの技の方が威力が出ると思うんですよ。だから、本当はね、キッコロに覚えさせるといいと思うんだけど、来たね。ドン！雨を降らすのが僕の仕事、邪魔しないでよ！戦いましょう。あと、このエンカウントの時の戦いの前の、ぴょぴょぴょんみたいな SE 好きだな。プリプリプー。早速ですけど、ファイヤー使ってみましょうか。B の攻撃。相手の引っ叩くは効かない。ファイヤー！おー、いいね。あ、飛行タイプは炎タイプ苦手なんだ。そうなんだ。じゃあちょっと次はキッコロ。戦わせてみましょうか。え、お互い攻撃が当たらない。ね、ファイヤー5も使うからさ。技エネルギー。OK。倒せた。命中率低いのかな？
あ、モグモールね。じゃあトンズラ、君に決めた。土タイプの攻撃はいまいちなんで、よーし、いいよ。急所でこれだもんね。頑張れトンズラ、頑張れ。豚もおだてれば空飛べるってところを見せてやれ。うわ、負けちゃう。あ、負けちゃう。当てて。なんとか狙いを定めて。空中からの方が有利なはず。よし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 、倒せた。次のモンスターがアリ太郎ね。そっかそっか。まあじゃあ交代だね。ここはアリ太郎にはカルガン行ってもらいましょうか。信頼と実績の銀馬先輩、もう余裕ですね。わあ余裕だわ、先輩強い。あれ、水タイプに強いタイプっていたっけ、今まで手に入れたタイプの中で。飛行タイプも多分等倍だよね。で光タイプも等倍。今のところ弱点がつけないぞ多分。あ、外しちゃう。銀馬先輩よく外すね。うん、銀馬先輩よく外すよね攻撃。レベルこっちの方が高いんだけどね。だからレベルじゃないのか、当たる外れるっていうのは。うん、ここはまあまた行こうかな、トンズラーでやるんだブー。わぶ、あ、そっか HP 少ないな。負けちゃうか、大丈夫か、先制できる。あ、やぶ、あー、ごめんトンズラー、すまん、申し訳ない。クデガン、ちょっと次の他の子で倒したいんだよ、レベル上げるために。ドロッピー行こうか。ドロッピーならなんとかなるんでは。鉄砲水、俺が当てて、よし、いいね。よし、ドロッピーの失恋ちゃんレベル7、銀馬レベル10、ついに2桁になりまして、うちのパーティーも。で、コクマロレベル9。あー、なるほどね。やっぱやっつけられると経験値は入らないね。もうすでに捕まえたモンスターしかいないんで、マウチックいただいておきます。レベル高いからね、僕の持ってるやつよりね。ここから撮った写真。あ、これ航空写真？この辺の地形がわかるんだ。あ、やった！これをバイメロちゃんに見せると、多分いいんだよね。ん？鉄なぎクマが、ここの場所がわからないから帰ったみたい。あ、地上のね、鉄なぎクマちゃん。なるほど、なるほど。でも一旦戻りたいな。HP 回復したい。結局、ファイヤーを外せるかどうか、見てないな。あ、外すってあるじゃん。これ外せ、あ、外せる。あ、いいじゃん。技マシン付け替え放題じゃん。いいじゃん。もうポケモンもこの精度導入しよう。じゃあちょっとパラトンが弱すぎるんで、攻撃がね。パラトンにスキルパックを装備させてからの、ファイヤーを B に。よーし、いいね。ファイヤー、トンズラーのファイヤー、いいね、強いね。そっか、飛行タイプは炎が苦手だからね。ちょうどいいね。これでちょっとパラトンも活躍、あ、ここ外す。これで活躍してほしいね、トンズラーに。だ、でも外しちゃダメよ。消費大きいからさ。まあまあ、でもまあ打てるけどね。よし、当てた。オッケー。いいね。雲の上に住むなんてロマンチックだと思わない？思う。ドラえもんの道具を思い出すな。やっぱり下が雲だなんて落ち着かないか。で、ここに？あ、いいじゃん。また技覚えられるじゃん。スキルバック。あ、ここまでなんだ。行き止まりなんだ。じゃあ、楽しみだね。スキルパックの楽しみもありますね、このゲーム。まあ、試しにカルガンに覚えさせてみて。正気ガス。毒タイプか。毒にする技とか強そうだけどね。どんなゲームでもね。まあでも、あえてカルガンに覚えさせなくても、
誰かな、やっぱ毒ガスといえばまあね、コクマロかな。うん、うんちん、やっぱうんちん坊やならではの技かもしれませんね。うん、毒ガス的なね、相当攻撃力あると思うよ、コクマロが使うと。うわ、楽しいな、技の覚え替え。こんだけ自由自在なんだ。戦ってみよう。将棋ガス、将棋ガス臭いぞー。あ、ん、爆笑の渦に飲まれた。正気の正って笑うっていう字、もしかして。笑いで値段が定まらない。え、でも当たってるじゃん。ああ、そうかそうか、そういうことか。あ、で平成を取り戻した。はあ、強いのか弱いのか、もう一回使ってみようか。うまく決まらないこともそれあるか、このゲームね。うん、オッケーオッケー。爆笑物に飲まれた。笑い値段定まらない。でも当たってるじゃん。そうか、笑いはあんまり強そうじゃないね。結局攻撃当たってるんで。ここまで戻ってきました。じゃあ地上に帰りましょう、プワワに乗ってね。プワワってサンリオのキャラクター知りませんでしたね。かわいいね。